いらっしゃい。またどうぞ。さっさと片付けましょう。いい運動になったわ。ちょっとあんた前に出過ぎじゃない？
って。さっさと片付けましょう。これでいい運動になったわ。
大丈夫ですか？やるじゃん。今度はあそこに調査に行かないと。